はい、どうもです。3年以内に甲子園優勝する、やっていきたいと思います。前回は夏の大会準々決勝1回戦、1回戦が不戦勝で2回戦勝って3回戦勝って、次準決勝やっていきたいと思います。準決勝いくぜ。準決勝ちょっと待って、俺はちゃんとノリノリか、俺がちゃんとノリノリかみたいな見てノリノリ超ノリノリになってほしかったけどな。絶好調来い、俺絶好調来い、俺絶好調引け、俺絶好調引いてくれ。ノリノリだったら普通以上だよね調子は。俺を絶好調引いてくれ、俺の絶好調引いてくれ。あー誰だ、アスナだな、パワーヒーのアスナ。あー普通引いちゃった、こういう日に普通引いちゃった俺を。やべえな、向こう強いからな多分。今泉よりこう宮田だな完璧に宮田が打ちすぎている。成田1番に置いてみよう、宮田5番だな。いやこの打つ2人を4番5番に置こうか。あでもアスナか、アスナ今日2番に置いてみようか。で俺を7番に置こうか。いやアスナって5番だな、こうしよう、今日こうしよう。やっぱり見れる人を上位に置いた方が何回も回ってくるからそっちの方が多分いい。向こうは琴浦にし強いのかな、つぶらな瞳をしたやつが2人いるな向こうには。あー強い、 C ランクとか来てほしかったよ準決勝で。でもゼフ長、でもゼフ長向こう、あー強いこいつ、あー強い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 、強いな8番まで。あーピッチャーもいいな、うちのピッチャーよりいいじゃないか全員。こいつやば、ナックルカーブ、あーカーブか、あーシュートフォーク、あーむ、あーなんだこいつなんだこいつらは、どうやって勝てばいいんだ。もう強心身長引っ張りホームラン打ってくるアスナ、アスナのパワーヒッターに全てをかけている俺は今日は。2番クラークみたいな感じだからな、2番アスナ、2番勇気アスナだから、2番クラークみたいな感じだから頼むぞ、頼むぞクラーク、クラーク頼むぞ。向こうの防御率 2.2 キルすごいな。今日3年生引きたかったな誰か、頼むぞクラーク。あークラーク、ボールドも振っちゃったか。もう俺が絶対に点取られていけねえ、俺が絶対に点取られて、お追い込まれるまで強振でいきます。いやランナー3塁だったら確実にヒット狙ってこう。でもミートでヒット打てんのか、アスナが、アスナがミートでヒット打てんのか、言うて打率2割6分3厘あるからね。落ちろ、あー落ちないか、あー今の強振だったらねもっといい打球打ってたかもしれないな。まあ悔やんでもしょうがない、うわやばい、あやばくない、チャンスだチャンスだ、あれあ両方 K なのか、でうち高校か、プルタ行けプルタ、これは打った方がいいでしょう。やっぱ3年生打つなこいつら、こいつら打つな、2出塁かかといって3年生を全部出すわけにはいかないんだろう。ああ流してくれ流してくれ、ゲッツーやめてくれゲッツー。オッケーヒット、ああ来たー、帰ってこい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 、オッケーナイスブルター。なんでお前駆け抜けてんだ、まあええや、まあ打ってくれとか言うそう。ここでキリト君、ここはスクイーズじゃないか、ここはスクイーズじゃないのか、1球ちょっと、ここはスクイーズじゃないのか、ヒットエンドライン行くか、ヒットエンドライン行こう、オッケー、ああファールだ、犠牲フライ、オッケー犠牲フライ犠牲フライ、超えろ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 、フェンス、あーフェンス当たんないか、惜しかったな。犠牲フライ強くね、犠牲フライ強くねえか、いやマジで今日これ勝って、あー才能回復か、どうしよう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 、内角鍵いけ鍵頼むぞ、今日はマジで俺にかかってる、俺が0点で抑えたら勝てる、俺が打たれなかったら勝てるんだ、
下位打線抑えよう、下位打線は確実に。頼む頼むよ。あーボールか、緩急、ここで緩急だ。ショート取って、オッケー、ボールで持ってくれたらラッキー。ここで9番、確実に抑えよう。才能開花をどこで使うかだな。でもこういう試合で才能開花引いたのは逆に良かったのかもしれない。急成長よりほんまにやばいとこで使う才能開花は、それかバッティングで使うか、才能開花は打撃で使うか、ミート S とかなるしね。あれどんだけ上がるの才能開花、才能開花って40ぐらい上がるのかな。あっボール球じゃんそれ、なんでボール球打てんだよ。マジかマジか。今外角5だったのに打たれたか、しかも9番バッターに、しかもいい当たりされたし、やばいぞこれ。サード OK、 ボール球振ってくれてるラッキー。相手は相手はボール球振ってくれて助かってんだ。うちはあーツーアウトランナーなしか。アスラホームラン、アスラホームラン、アスラさん、アスラさん慎重打法って知ってる、意識しすぎでしょ。まあ、ホームランしか狙ってないからな、砂は。おお、いい当たり。まあいい。打撃はマジで3年生に頼むしかないな。ここ代打だな。代打構成いこうか、この回。この回、代打構成。あれ、くせ者か。代打使いまくり。果たしてこれ出たことになってんのか、これで後で見とこうか。ここでお祭り男が発動。でここで代打するのは、誰でもいいのか。ここは菅原行こうか。まずそうか、水谷、あれ水谷だっけ、ショートもらえんの。あ、宮田か、宮田は出てるからか。ここで、くせ者、バント職人出てるな。でバントはしねえな。いや意外性は発動してない。意外性は同点ビハインドの時にパワー A だっけ、7回以降の。OK、 あー超えないか、惜しかったな。いい当たりなんだけどな。ここで成田くん、黄色い声援、引っ張ろう。成田くん1割5分5分に全然打ってないけど、3年生だけど全然打たない成田くん。こういうところで打ってくれると信じてるよ。お、これ強振積極でいいんじゃないか。あ、慎重にしようか、バテてるから。あー怖いな、見逃し三振が怖い。オッケーヒット、あー取るか、いい守備してんな。ショートこれでいこう。あーノーアウト一塁か、どうしようどうしようどうしよう。守備に気合いは後で残しておきたい。今泉使おう、投手力とりあえず上げよう。オッケー、いい、まず投手力上げて1球打たせ取りやって、ストライク取って、ストライク取って、さっき打たれたからなこいつ。1球インコース、ちょっと怖いインコース。あーでもインコースしか投げれないな、怖え。ちょっと待って、やめとこう、打たせ取りでいこう。4打たせ取り4だけはいける。あー打たれたか。でもどっちみち向こうは引っ張るつもりだったから、インコース投げてても打たれたからしょうがない。これは結果論だ。おおバカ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 、何言ってんの。ここの1点は捨てよう、ここの1点は気にしない。最高最高最高、これでもほっとこうほっとこう。三塁ランナーはいないことと考えよう。確実にアウトを取ろう、確実にワンアウトとランナー二塁で止めたい。このランナー二塁を三振取れたらいいんだけど、ちょっと欲張ったらいけない。欲張るな欲張るな、これ同点同点同点になるって考えていこう。同点は仕方ない、お任せ。どうなんだろう、同点は仕方ねえ。
こうでしょ、こうならいけるでしょ、おまかせ。オッケー、最高。内野フライ、キャッチャーフライ2つ。こうなるとやっぱ1点もやっちゃいけねえ。こうなると逆に1点も、こいつ無理じゃない、ちょっと敬遠する。でもこいつの方が絶対やばい、絶対これ敬遠した方がいいよな、こいつやべえよな、絶対絶対こいつやべえよ、敬遠しよう。いやこいつは絶対やばい、絶対こいつはやめた方がいい、絶対こっちだ勝負は、絶対こっち、絶対こっち勝負するなら、あの4番は絶対、あの3番は絶対ダメだ、勝負しちゃいけねえ。 OKOKOK、 検索が当たっている、あの3番は絶対あれ打たれてた。でもここは1点もやっちゃいけないところになったから、さっきはまだ1点取ってよかったけど、2アウト取った時点でもう1点もやっちゃいけねえ。サードサードサード踏め、踏まないか、オッケー、ナイス、いけるぞ甲子園。あ、最高、あ、そら、ここでパワー S、 あ、そらさんパワー S なってよ、あんた今ここはホームラン狙うしかねえ、ここはホームラン、お前のパワーヒッター見したで、打率2割5分まで下がってるけど、捉えきれなかったか、残念。これでワンアウト、ランナーはありません。パワフルリードで迎える8回です。ツーアウトランナー1塁という場面でバッターはソウル B、 キャッチャー変わってる、お、変わってないか、元からか、あれ菅原がキャッチャーじゃなかった、キャッチャーじゃないか、これ盗塁できるな、行こう。第9ランナー走った、外れた、キャッチャー2塁へ送球、アウトか、まあまあしょうがない、これは別にしょうがない。さあいよいよ最終回、先頭バッターこの回だな、スタミナをものすごく上げの、スタミナ A なりので守備を上げので確実にファール。守備上げたらどんな感じになってんだろう、どれぐらい上がってんだろう、でも全員 C はあるんだ、 OK、 ショートも C ある、打たせて取れていいでしょう、ホームランだけは打たれんだってくれ。でもこの5番も多分アフェギ型っぽいからな、ホームランはないと思うんだけど、はい、サード、いいね、はい、 OK、 いけるぞ、 B ランクに勝てる、このまま決勝はいけるんだ、ナイスピッチ。オッケー、チェンジアップ。第3球を投げた。1球外してボール。頼むぞ、追い込んだ、追い込んだ。3、向こうでも結構ホームラン、ホームランバッターだからホームラン考えよう。ホームラン展開して、ショート、取れる。守備がうまい。オッケー。軽快にさばいてツーアウト。いや、宮田って言わなかった。パワフル、ここは何としても抑えたい場面。ここは才能カーがいら、使わなくていい。打たれたら使おう。ランナー出てから使おう。ここで。ツアーだから才能カード使って打たれたら次が大変だ。俺三振全然取ってないな、打たせとるピッチャーなんだ、奪三振3個しかないからな、でも116球も投げてるから、やっぱ打たれ、ヒットは打たれてんだ。タイピンチビーでかいのかな、やっぱりタイピンチビー取っといてよかったな。鍵谷じゃないんです、俺鍵って言うんですよ、実は実は鍵谷じゃないんですよ。 OK、 勝った、よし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 、決勝まで来た、2年生の夏で決勝まで来るってめっちゃ順調じゃないか、今年マジでいける、今年甲子園行こう、甲子園行こう、絶対甲子園行こう、絶対行くぞ甲子園、ちゃんと俺の状態を見てこう、俺の状態はちゃんとノリノリか、ノリノリです、ちゃんとノリノリです、甲子園までにちょっとメンタル鍛えとこう、座禅しよう、座禅でメンタル鍛えてから決勝行こう、テンション上がった、お、ミスタリがノリになった、いいね、すぐ葉が偏差値50になったな、これで普通の大学行けるんじゃないか、偏差値50あったら、勝ったら甲子園、ここは3年生だな、いい、小西、今泉は変える、あ、俺校長か、まあまあいいでしょ、宮戸でしょ、水谷だな、
小西が強すぎるな、はっきり言って。こうしよう。6割1分1厘宮田。3番のがいいか。で4番宮田で回すみたいな感じでいこうか。おわ、緑のチームか。明君高校みたいだな。稲葉中央、憧れの甲子園、マジで甲子園行こう。あー強え、これめっちゃ強えな。これやばくねえか、これ。ちょっと待って、あっ、1点取った。どうやって取ったの。ホームラン、ピスタニが先頭でホームラン打ってる。あっ強え、強えべこれ。あっ、くそ強え。どうやって打ったんだお前。あっ、力配分が発動してんのか。ってことは全員うちのピッチャーに対しては舐めて投球してくるんじゃないか。うちのバッター全員能力低いから。だから向こうの打線が強すぎる。魔物引いた、ここで魔物引いたのはでかい。ここで魔物引いたのはでかいよ。でも向こうこれ力配分発動してるな、常に。いけるぞ、マジでいけるぞ。この1点を守り、この1点を守るか。このあっ、ちげえ、流そう、見逃せよ。これやばくねえか。サークルチェンジ5107、スローカーブ5、シュート5、高速シュート5、ムービングファスト。だが回復 F。 投げました。あー、振っちゃいけない、それ。え、まだストライクなのかな。第3球を投げました。あー、当たんねえ。無理だわ、もう打てねえわ、こんなの。こんなピッチャー打てねえ。投げた。あー、打てねえ、打てねえ。打たれたら、おなんじゃぞそれ。犠牲フライ、確率に犠牲フライ打とう。あー、当たんねえ。ちょっと待って、スクイズするか。スクイズありだと思う俺。いや、犠牲フライ5だしな。いやー、でも打てねえと思うんだよな。でもスクイズ失敗してるからな、もうスクイズ諦めよう。あー、でも犠牲フライは無理じゃん、ほら。打てねえもんこいつ、うちの選手じゃ打てねえ。絶対スクイズの方がいい。スクイズ決まった、スクイズ決まれ。あー、2球連続スクイズ、外してこないでしょ向こう。オッケー、決めた、スクイズ。よっしゃ、2点目、これはいけるぞ。いけるいけるいける。ここでアスナさん、アスナさん強振転がせ、強振転がせって意味わからんな。引っ張ろう。アスナさんプレヒッターつかないかな。いや、いや、もうしょうがない、アスナはそういうバッターだから。お前一発を狙ってくれ、常に一発を狙ってくれ。それがパワーヒッターを持った男の責任だ。女だけど、こいつパワーヒッター持ってんだから、やっぱりホームランを狙ってこう全打席。まあまあいい、しょうがない、しょうがない。抑えてくれ、俺が。走れるんじゃないかこれ。 B か、クイック E、 走ろうここは。いや、2アウトだったら走った方がいい。 OK、 余裕で盗塁成功。ここでヒットで1点取る、このヒットで1点取る確率に。あー、当たんねー、当たれねー、バットに当たらねー。落ちろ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 、落ちないかー。打てねーなーこのピッチャー。スクイズとかしか、あー、絶対打たれちゃいけねー、絶対打たれ、一球ちょっと打たせとれ。あー、向こう1年生でしょ、いけるでしょ。待って、俺急成長だった、急成長使っとこう。マジで0割6分7厘でしょ、抑えよう、絶対打たれちゃいけない。 OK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 、 チャンスでこのバッターでよかった。やっぱ2番にやっぱり打てる、2番にね、やっぱり打てないバッターを置くのはダメなんですよ、プロ野球監督に分かってほしい。あ、おお、危ね、怖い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 、打たれたかと思った。マジで甲子園いけるぞ。シノンさん引っ張り、引っ張れ引っ張れ。あー、でも当たりはいいな、やっぱ力配分の効果から。向こうそこまで本気で投げてくれてないのかな。あー、ワンアウト二塁、こいつやべえ、こいつやべえぞ、こいつやべえぞ。オッケー、ボール球振ってくれた、ラッキーラッキー。オッケーオッケー、こいつはそこまでだ。さっきのやつやばかったからな、本当に3割なんか14本とかホームラン打ってたからな、めっちゃホームラン打ってたからな。
1球目ストライクから第2球インコース。こいつは抑えれる、薄い、こいつは抑えよう、こいつは確実に抑えてくれ、落とすな、絶対落とすな、絶対に落とすな、絶対に落とさない、これでスリーアウト。いけるぞ甲子園、甲子園いける、甲子園いける。パワフルリードで迎える7回です。盗塁後無理だろ、ここ代打じゃないか、ここ代打だな、代打のとこだ、代打のとこです、ここは、ここは全員使う代打のとこです。代打構成、ピンチヒッターはリーファ、リーファ地味に4割打ってんだな、ホームラン1本打ってるからな。代打は勇気でお祭り男使います。これ5だし打てるのかな、無理か、さすがに無理か。ユイ、スカイのこっからが本当の代打です。でショートはもう出てるんで誰でもいいな、ここは。あ、そういえば両方出てんのか、魔物両方出てるか、あ、魔物両方出てんだ、ミスったな、これは、これはミスった、これはミスったな。今泉だな、まずは今泉から使っていこう、精密機械。あ、今泉後で、まだ早かったかなこれ、でも大丈夫だ、次1番だから使おう魔物。おお、入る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 、おお、こう魔物だな、魔物使おう、魔物使って2点取ろう。じゃあ水谷魔物か分かんないのか、守ろう、ゲーム俺引いた、え、つか水谷守るで宮田守るでしょ、やばくねえか、犠牲フライ打とう、これ犠牲フライだって落とす可能性あるもんな、犠牲フライでいこう、いや追い込まれた、積極的にいこうか、なんでこれ犠牲フライが上がってるんだろう、犠牲フライで思いっきり転がしてんだか、あー内野フライはダメです、落としてくれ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 、オッケー、落とした満塁、シャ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 、パワフルなおもチャンスが続いています。引っ張った方がいいな、これ犠牲フライだな、いや犠牲フライだったらランナーアウトなる、引っ張りだ、ここは落とせ、走れ走れ走れ、足速い、シャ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 、ここで魔物使うか、いやもう一回回ってくる、もう一回回ってくると信じて、魔物はここは使わなくていい、お任せで、もう一回回ってくるでしょ小西、多分9回にもう一回回ってくる、このまま打線がつながったらここでつなげよう絶対に、で小西にもう一回回す、そして魔物を使う、はいナイス、こいつピッチャーやばくねえか相変わらずこのピッチャーやばくねえか、いやうちは打ててんなこのピッチャーから、魔物を超え決勝で2人とも引いてるのはでかい、しかも普通にヒット、やめてくれ、何してんだ、なんか弱からん弱からん、なんか弱からん、ラッキーラッキーラッキー、弱からん弱からん弱からん、ラッキーラッキーラッキー、弱からんけどラッキー、流しか、こう引っ張りだな、引っ張った方が絶対に、流し5でも引っ張りだ、ここは魔物使ってるときは絶対引っ張りを使った方がいい、打率6割ホームラン2本打点7、宮田 OK、 普通にヒット打つ、普通にヒット打ってるからなエラーなんて関係ねえ、コールドできるんじゃないか、決勝、あの決勝コールドないか、プルタ、プルタに、プルタがプルタにしか聞こえないんだけど、あーバカ、落とせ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 、落とした、でも関係ないんだよなこれ、落としても、あーそうなんだよな、落としても意味ないんだよなこれ、そう考えたら転がした方がいいか、流そうか、あの2だったら5の方がいいか、そうだよな、犠牲フライ、内野フライだったら落としてもね、セカンドダウトになるからな、それだったらゴロ転がした方がいいわ、お、ストライクか、てか1年生じゃん向こうピッチャー、やばこいつ、なんだこいつは、第5球
落とせ。あーゴロ打ってほしいな。ゴロゴロ打たないとな。パーヒット、いやもうゴロ打とう。ゴロいい。それをエラーしない。ゴロはエラーしないんだ。6点取ったらでかいわ。宮田ショートでいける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 。加藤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 。ああ、急に急に打ち出すじゃん。6点なんて取られる可能性あるかな。全然こいつら強いし。第2球投げました。インコース高め、外れてもいけ。頼むぞ。第3球を投げました。俺この強力打線要0点で抑えてんだ。7回まで6回までか。やっと捕まったな。このランナーは全員返していいからとりあえずアウト取ろう。あーしょうがないしょうがないしょうがない。ランナーが溜まっていく。怖い。1点か1点か痛いな。1点いやー怖い怖い怖い。3割8分7厘ホームラン4本37点12盗塁怖え。高めのチェンジアップか。めっちゃ明君高校に見えんだよなユニフォームが。おーボールか。今のシンカーストライクじゃないか。あーボール。頼む。セカンド取ってくれ。よしよしよし。まだ7回なんだよな。しんど。めちゃくちゃしんどい。ゲッツ。ショートの守備がうまくねえ。あーまあショート変えたからしょうがない。変えなかったらこの点差はなかった。だから守備がうまくねえからな宮田は。宮田の守備上げとこうか。でももう夏の大会最後だし、もういっか。そこは諦めよう。もう宮田のショートの守備を諦めていくしかない。いや宮田守備上げるか。上げるしかねえな宮田甲子園までに。いやもう諦めるか。どっちだ。いや一応上げとこう。あ落ちる。これ落ちる落ちる落ちる。これやべえやべえやべえ。いやちょっと待って。これ2回2点ずつ取られたら9回で追いつかれんぞ。しかも向こう裏だし。こいつ怖えんだよな。ホームラン20本打ってるからな。やべえこいつ。おわ怖かった。ホームラン20本打ってるからな。高校通算ホームラン20本ってすごいからな。ノーアウト1塁。誰だ。アスナが出た。なんだヒット。アスナいいじゃん。今日こんなやつから打てんな。防御率 1.16。 頼む今泉打ってくれ。落ちろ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 落ちない。ここで今日大当たりの水谷さん。あれ魔物が、あ、ま、1枚魔物か。魔物は使えないのか。水谷じゃないか。ここどうしようか。エンドラン使おう。あーあげちゃった。ここはもうアウト、わざとアウトになった方がいいんじゃないか。いやわざとじゃなくていいな。ただ4番から始めたい。9回分手は4番から始めたらあれか。え9回表4番から始めたいが8回裏で負けてない限り俺はバッティングできないから関係ないのか。セーフになれ。ああ無理か。ここで逆転されない限り俺の9回表の攻撃はないのか。そういうことね。じゃあ魔物は使わないのか。あのここでもしかして逆転される可能性あるから魔物は残しといて正解か。どっちなんだろう。あこれ使った方が良かったのかな。まあまあ正解か。正解ってことにしとこう。どっちみちあっこで魔物もう一回使っててもねアウトになったの変わりないしね。フライアウト2つとゴロアウト1つか。 OK。いいよ。伝令も1個も使ってないからな。勝てる勝てる。おおおお最終回できるんだ。ここで地方球場の魔物が、あ言わないんだ地方球場の魔物がなんちゃらかんちゃらって。1年生にちょっと高校野球の洗礼をね受けさせてやろう。 OK 普通に打つ。トンネル。OK。
今日2本のヒットを放っている宮田。クセモノ。持ち前のクセモノぶりを発揮するのか。引っ張り。第9投げた。いやどうだ、こっち転がせでいっか。転がせ5だし、転がせにしようか。投げた。ストレート見送ってストライク。慎重じゃなくていいのかな、積極でいいかな。振り返って2塁牽制球。第3球を投げた。ああ積極やっぱり見たら慎重の方がいいな。慎重の方がいいっすわ。今作は慎重の方がいいね。第4球は打ちました。オッケー、転がした。引っ掛けたピッチャー強襲。徳永今拾った一塁送球。オッケー。ピッチャーのエラーが記録されます。バッターは2年生古田。古田確実に引っ張ろう。さあ究極の思考が解き放たれることになるか。ジャストミート。オッケー。ダブルエラーはしなかったか。ダブルエラーはしなかったか。ここでキリト君流し打ち。キリト君今日ノーヒットだから1本ぐらい打ちたいな。打率も2割になるまで落ちたからね、3割キープしたい。向こう1年生でこのピッチャーで3年生だったらどんなすごくなるんだろうと思うけど、多分3年生になっても能力あんま変わんないんだろうね。おお、牽制もエラーするのか。あ、ミスったミスミスった。追い込まれた。だから見逃し三振工作ないからな、全然。だから全然ずっとツーストライクでも慎重で大丈夫だ。次が6球目。オッケー、ヒット。あー、ファールか。ファール。オッケー、それでいい。それでいいんだ。よっしゃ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 。点取る点取る。10点ぐらいだ、10点ぐらい。10点取る、10点。牽制ばっかしたらエラーするぞ。1年生の防御率破壊してやろうぜ。 1.15 から。あ、でもエラーだから防御率変わらないか。浅田さん2割0分82本9打点。ブンブン丸みたいになってるけど、インコースヒッターついてるからな。だから引っ張りが上がるのか。徳永苦しいだろ、味方がこんなに足引っ張られるっていうのは。おい、めっちゃサード牽制スクイズすると思われてるのかな。オッケー、ファーボール。ランナー気にしすぎ。先ほどヒットを放っている勇気。熱血。持ち前の熱血が力を発揮することになるのか。流し打ち。投げた。変化球ストライク。流し打ちしかしないからね、この段階来たら。第2球。引っ張りはやめた方がいい。あの、引っ張り行くか。追い込まれました。どうせランナーがあれだったら引っ張った方がいいな。インコース低め。どうせランナーいるんだし、サードゴロ落としてもサード踏まれるからな。引っ張ろう。引っ張ってヒットを打つ方がいい。よっしゃ。押し落とした。お、そして冒頭。はい、10点。お、ピッチャー変わった。あ、またバケモンが来た。あ、エラーついてる。補給1って。な、補給どうなってる。補給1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 しかいね。ショート守備弱。そしてエラーついてるし、なんでこんなやつ出てきたんだろう。これショート狙う、ショート狙うべきじゃないか。ショート狙い目だな、これ。流そう。どっちみち流すんだけどね。あー、それ振っちゃいけねえな。慎重な方じゃないか。今のストライクってことないよな、さすがに。セカンドじゃん、それ。オッケー。オッケー。記録はセカンドのエラー。セカンドのエラーです。犠牲ぐらいか。お任せでいこう、ここは。あー、それめっちゃ踏んな、カーブ。みんなストライクなのかな、もしかして。変化量多すぎるからストライクなのかな。あれでも、マジ水谷のホームランから始まったからな、今日は。エラーしろ。足が速い。はい、セーフ。足上げててよかった。鍵谷行け、鍵谷。鍵谷じゃないんだよな、だから。お、ショートの守備がゴミ。落とす。はい、よっしゃ、13点。こんなチームからこんな点取れるとは。犠牲フライ行こう。これ3でいいでしょ、もう。もう勝っただろう。また落とす。OK、落とせ、落とせ、落とせ。あ、でも落としても意味ないんだ。落としても意味ない。ほら、落として、意味ないんだよ。お、意味ないんですよね。さあ、もう犠牲フライはダメなんだ。落とせ。オッケーオッケーオッケー。
追加点のチャンスにバッター古田、今日はここ OK、ショートショートフルフリーパスすぎる。ショートがよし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 、繋がっていく打線が。あ、究極の思考使おう。さあ究極の思考がコースのボール左へ。ヒット、普通にヒット打つ。ピッチャーもういないのかな向こう。はい、17点目。17対2、決勝で撲殺している、決勝で強豪校を撲殺している俺らが。向こうピッチャーいないのかな、もう。あ、いないんだ、こいつしかいないんだ、かわいそう。こいつ失点6、自責点1、失点6、自責点2。本当は11対3なんだよな。それでも11対3で勝ってるっていうのがすごいな。エラーって出塁率上がるのかな。あ、見逃し三振した。見逃し三振するじゃん。デッドボール。お任せ、転がせ、こうか、お任せでいこうか。デッドボールどんだけデッドボール当てるんだ、やめてくれ。はい、ショートの守備が弱い。そして俺エラーする19点。よっしゃよっしゃよっしゃ、甲子園が近づいている。だんだん、あ、ピッチャーが死んじゃった、かわいそう、かわいそうに。あ終わらねえ、俺の攻撃は終わらねえ。大量虐殺、すごい。これ何時ありそうだな、この試合は何時がありそうだ。あ、9回に13点取る。でも確実に勝ちにいくし、守備に気合い入れて、褒めることしかできないのこいつらは。成田使うか、成田菅原を使う。で、投手力を上げてスタミナを上げる。完璧にしていこう。こいつは打線やべえからな、普通に抑えるの難しいからな。 OK、 ワンアウト。3割8分5厘打ってるからな、普通に。まだ抑えれるかと抑えるけど、ただ悪いところがつかないようにね、抑えてほしいんだよな。勝てることか、出た、ゴミショート。範囲はお前だな、範囲はお前だ、お前打てよ、頑張れよお前、2年生だから来年頑張れよ、甲子園狙って頑張れお前、ベンチ外だろどうせ。よっしゃ、2年生の夏で甲子園行ったらでかくね、すごくね、2年生で甲子園行くって。マジでいけるな、マジでいけるぞ、来年甲子園優勝って。今年で甲子園優勝できるんだよ、2年で甲子園優勝できるって。これいけるいける、4時間、試合時間長えな。19点取って甲子園行った。なんか上がった、スピードが上がった、ミートパワー、急速に上がった、コントロールに上がった。いや、投手率になってんな、みんな信頼度めっちゃ上がったな。よっしゃ、強豪校、黒土。よし、強豪校になったということで、じゃあ今日はここで終わりたいと思います。それじゃあ見てください、皆さん、ありがとうございました、バイバイ。